ハイプレボルドメイキュージです。読売ジャイアンツ春キャンプ6年ぶり、松井秀喜氏が臨時コーチに、55番受け継ぐ秋広に直接指導へということでございまして、はい、今回は巨人の春キャンプのお話でございます。まあその中でもあの松井秀喜さん、まあ巨人やヤンキースなどで活躍していたレジェンドでございますが、どうやらですね、その松井さんが巨人の春キャンプに6年ぶりにね、臨時コーチになってくることが分かりました。まあやっぱね、基本は向こうに住まれているっていうところもありますんで、こっちに来る機会っていうのはそこまで多くはなかったんですが、まあただ今回ね、安倍新監督になったっていうところもあって、甲子園キャンプに来てくれるということになっております。でその中でも特にね、注目すべきは巨人時代につけていた55番、それを受け継いだ秋広選手ですよね。まあ彼に直接指導っていうところもね、するんじゃないかっていうところも言われておりますんで、まあその辺も含め非常に楽しみでございますが、ではまずね、記事の方から見ていきましょう。はい、松井秀喜氏が巨人春キャンプで臨時コーチへ。元巨人でヤンキース GM 付き特別アドバイザーの松井秀喜氏が巨人の宮崎春キャンプで臨時コーチを務めることが29日分かった。臨時コーチは18年以来6年ぶり4度目で、2月10日から第3クールで合流予定。過去には若手試合の岡本を指導し、開会のきっかけを作っており、背番号55を受け継ぐ秋広ら若手の飛躍の起爆剤にと期待される。安倍晋之助監督とは現役試合を含め深い縁もあり、臨時コーチ就任が実現した最強を図るチームに最強の助っ人が襲来する。ゴジラが6年ぶりに宮崎にやってくる。巨人ヤンキースなどで活躍した松井氏が宮崎での春キャンプで臨時コーチを務めることが判明した。実戦形式に入っていく第3クールにチーム合流し、直接指導を行う予定。安倍晋監督のもとリーグ V 奪還を目指すチームにとって最高で最強の援軍が大機械化に一役買う。ゴジラの愛称で親しまれ、引退後も不定期で巨人キャンプを訪れてきた。誰が伸びしろがあるか分からない。どんな選手も無限大の可能性があると幅広く助言を送る中、16年と18年には坂本や岡本に打撃指導、特に岡本には長距離砲の後継者として大器を注入した。実際指導を受けた岡本の存在は年々増していき、不動の4番としてさっきは同志と並ぶ3度目の本塁打を獲得。キャンプでの直接指導が実を結び、飛躍のきっかけとなっていた。今回の強化指定選手は55番の背番号を受け継ぐ身長2メートルのメガゴジラこと秋広になりそうだ。昨年5月に始球式で東京ドームに来場した際、初対面でこれからのジャイアンツを背負う選手になってとエールを送った。さっきは規定打席ミトータスも10本塁打をマークし、一時はクリーンアップを担って成長を遂げる一方で、そのポテンシャルは未だ未知数の秋広。未完の大器へ初めての直接指導で、同じ左打者としてさらなる成長を促す起爆剤となりそうだ。阿部監督とは現役時代から深い縁を保ち続けた。現役時代は2001年から2年間一緒にプレー。駆け出しちゃった阿部監督は不動の4番に君臨していた同志を打撃を見て衝撃を受けた。雲の上の存在と尊敬。同じ左打ちの強打者で、現役引退後の13年冬には退団のためニューヨークを訪れた阿部監督の打撃投手を買って出るなど、松井氏も野球人として認める存在。阿部監督の就任1年目の春から全面協力を惜しまず、もうすぐ宮崎に上陸するということになっております。はい、というわけで、まあ松井さんがね、春キャンプ臨時コーチ就任ということになっております。まあこれまでもね、ちょこちょこそういう機会はあったんですけど、最後に来ていたのが2018年。そこからね、6年間っていうのはなかなか指導する機会っていうのはありませんでした。まあ去年ね、東京ドームで始球式とかは行っていたんですけど、まあ技術指導の場っていうのはね、なかったんで、まあそういうところに目を向けていくと、まあかなりね、久しぶりに来てくれるということになっております。ではですね、この松井秀喜さん、改めてどういう選手かっていうところさらっとね、見ていきましょう。はい、では見ていきましょう。松井秀喜さん、現在はヤンキース GM 付き特別アドバイザーを務めております。出身地は石川県。1974年6月12日生まれ、49歳、188センチ、104キロ。現役試合は外野、右投げ左打ちの選手でございました。松井さんの経歴見ていくと、まずは巨人に入って、そこからニューヨークヤンキースで、エンゼルス、アスレチックス、レイズとね、 MLB 複数球団を渡り歩いていたということになっております。でこれまでのコーチ歴っていうところはありません。まあ臨時コーチとか、まあそういうところでいろいろ教えたりはしていたんですけど、まあ1年間後がっつりね、コーチとかについていたっていう経歴は今のところはないということになっております。で松井さんは巨人時代2年目にレギュラーに定着し、首位打者1回、本塁打を打点を最高する率を3回ずつ受賞するなど圧倒的な成績を残し、2002年奥に海外経験を行使し、ヤンキースと契約、 MLB 挑戦します。 MLB でもその打棒を生かし活躍を続けると、2009年にはワールドシリーズ MVP も受賞し、9年ぶりの世界一に貢献。その後は複数球団を渡り歩き、2012年に現役引退。現在までヤンキース GM 付き特別アドバイザーを務めているということになっております。はい、この松井秀喜さん、
まあ、高校時代から注目されておりまして、まあ、かなり有名なのは5打席連続敬遠かな。まあまあそういうところもあってね、非常に注目されている中、巨人に入団。まあ1年目からね、2桁ホームを放っておりましたし、2年目にはレギュラー定着。もうタイトルっていうのも多く取っておりまして、NPB でもトップクラスのね、打者に成長。まあそんな中、ヤンキースと契約して MLB 挑戦。でまあヤンキースでは長い間プレーしておりましたし、その中で30ホーマーも達成。でなんといっても2009年ですよね、ワールドシリーズ MVP に輝いていたっていうところもあって、まあ、ヤンキースでも非常にこう人気があるということになっております。 NPB の通算で見ていくと1268試合、3割4厘、4572打数の1390安打、332ホーマー、オーベスが 0.996 という成績になっております。まあやっぱすごいですね。メジャーに行ってそれっきりってとこではあるんで、そこまでね安打数っていうのは劇的に多いわけではないんですが、打率も3割超えて、ホームランも300本超え、なんといってもオーベスが 0.996 と、まあ、通算でやっぱねこれだけ高い OPS っていうのは凄まじいですよね。でさらに MLB でも1236試合、2割8分2厘、4442打数の1253打、175ホーマー、オーベス 0.822 という成績残しております。まあねメジャーでもしっかりと好成績残しております。まあホームランも当然ね多いんですが、やっぱ打率も2割8分打っておりますし、オーベスも 0.85、 通算でこれだけ打てていればね、まあこうメジャーでも強打者というところは言えますし、まあほんとすごいですよね。でそして日米通算で合わせると2504試合で2割9分3厘、9014打数の2643打、507ホーマー、オーペス 0.911 という成績になっております。まあこう日米の成績合算するとね500ホーマーを超えておりますし、もうほんととんでもない通算成績ということになっております。でまあねそんな成績見て分かる通り、やはりこう日本球界が誇るレジェンドと言っていいのかなと。まあ打撃成績だけで言うとね、大谷選手が出てくるまではやっぱ日本人ナンバーワンはこの松井さんだったというところもありますし、まあ大谷選手が出てきた今もね当然歴代でもトップクラスのプレイヤーかなっていうところではございますが、まあそんな松井さんが、6年ぶりに今回巨人の臨時コーチへということになっております。ではまあそんな臨時コーチでございますが、その中でも注目選手ですよね、そちらの方のお話をしていきましょう。はい、では注目選手っていうところで見ていきましょう。まあ今回の注目選手でいうとやはりねこの人になるんではないでしょうか、秋広優斗選手。まあ、今シーズン高卒4年目となる秋広選手、まあ、2022年から背番号を55番に変更しておりました。高卒ドラフト5位指名で入って、まあ、上位指名とかではないんで、まあ、そこまでね注目されていたわけではないんですが、まあまあやはり入ってからは非常にこうアピールっていうのがついておりまして、2軍でね好成績を残しておりました。それもあって早々に背番号55番に変更。そして3年目となる昨シーズン、1軍では439打席、111安打、10ホーマー、打率が2割7分3厘、オーベースが 0.720 という成績になっております。まあ今まではね、1軍でこうなかなか出番というものがありませんでして、まあ2年間で2021年の1打席のみということになっておりました。そこからですね、劇的に去年は試合数っていうのが増えておりまして、まあ高卒3年目で2桁本塁打を放つなど、レギュラーに近い活躍を見せていたものの、後半戦に状態を落としてしまい、規定に惜しくも届かず。まあね、やっぱ前半戦から中盤にかけては非常にいい活躍っていうのをしていたんですけど、まあさすがにね、疲れとかもあったのか、成績っていうのは落ちておりまして、規定にもね、ギリギリ届かなかったっていうところはありました。で、さらに対左ピッチャーの対応っていうところ、この辺もね、課題となっておりましたんで、こう飛躍のシーズンとはなったんですが、やはりね、今シーズンはもう1段階レベルアップっていうところが求められております。そしてですね、巨人の外野構想で見ていきますと、秋広選手はレフトをですね争う形ということになっておりまして、まあその中でもやはり丸選手、今シーズンは彼とねレギュラー争いっていう立場になります。まあセンターはね動ける選手を置いて、まあライトにはオドアを取ってきたっていうところもあって、構想はレフト。まあ去年ねライトを務めていた丸選手がレフトに回って、まあここでバチバチのレギュラー争いという形になっております。まあまあなんでぜひこの争いに勝利してってとこではあるんですが、そういう中でねやっぱ今回の松井さんの指導で何かしらいいものをつかめれば、またこうレギュラー争いにグッとね近づけるのかなっていうところはありますし、まあ短いね期間っていうところでありますんで、まあそこまで多くのものはね吸収するのは難しいかなってとこでもあるんですけど、まあまあでもなんかこう一個ねきっかけになってくれればなというところではないでしょうか。で秋広選手のコメントもありますんで見ていきましょう。ジャイアンツの背番号55番を背負わせてもらっている選手としては、お会いできるのは光栄で嬉しいことなので楽しみです。自分は打撃が一番の持ち味でアピールするところだと思うので、何かしら教えていただけることがあれば吸収したいなと思います、というねコメントを残しております。まあまあやっぱ秋広選手からしてもね、松井さんから教わるのは初っていうところでありますし、いろいろこう恐縮する部分もあるとは思うんですけど、こうね中田選手に物おじせずにいろいろねこう聞きに行けるっていう
度胸も備わっている人かなっていうふうに思いますんで、まあこう積極的に聞きに行ってほしいなというところでございますが、はい、というわけでは松井さんがね臨時コーチにっていうところでございますが、まあ予定は春季キャンプ第3クールっていうところ、ここで数日教わるっていうところでございますんで、まあ久しぶりにねキャンプでのね松井さんが見れるっていうところで嬉しいファンもね多いのかなっていうところでございますんで、まあまあそういうところも含めて楽しみではありますよね。はい、というわけで今日は以上です。最後ねネットでの反応を見て終わりましょう。はい、ではネットでの反応ですね見ていきましょう。良くも悪くも秋色と重なるところは多いし、しっかり吸収してほしいなということで、そうですね、まあまあやっぱね今回松井さんがコーチに来てくれるということになっております。まあやっぱね短い期間ではありますが、同じ左バッターというところもありますし、まあまあ体格もねやっぱ秋色選手は2メートル超えて、松井さんもね190近くあるっていうところなので、共通点というのはね多いのかなというふうに思います。でさらにねちょっとこう性格的なところで言っても、こう物怖じしないというかマイペースなところもね結構こう重なる部分もあるかなというところではありますし、こう良くない部分ではあるんですけど、秋色選手ねこう遅刻癖っていうところが安倍新監督にいろいろこう指摘されているっていうこともありました。まあ直さないといけないところではあるんですけど、まあそれで言うとね松井さんもかなりこうマイペースで遅刻が多かったっていうところも非常にこう有名な話でございますんで、まあまあやっぱそういうところもあってね良くも悪くも重なる部分は多い、まあそういった中でいろいろ学んでほしいなっていうところはありますし、こう今回は短い期間っていうところではあるんですけど、まあ継続的にねいい関係性ができればなというところはありますよね。でこちら見ていきましょう。本当はこのまま入閣見たいけどさすがに無理かということで、まあ今回松井さんが久々に巨人の春季キャンプに来てくれるというところでございますが、まあまあその要因としてはねやっぱ監督が安倍さんになったっていうところ、これはやっぱ大きいのかなというふうに思います。で以前もこうキャンプっていうところ来てくれていた時期はあったんですが、まあ監督がね高橋由伸さんだった時期っていうところに集中していたのかなというふうに思います。まあやっぱこう高橋さんも安倍さんも後輩っていうところではありますし、割とこう行きやすい環境にもなっているのかなというところはあったんで、まあまあ今回ね来てくれるっていうところになったのかな。まあそうなるとやっぱね臨時とは言わず、まあこのままコーチ、まあ将来的にはこう監督になってほしいなってとこではあるんですけど、ただやっぱね、現実的にはなかなか難しいのかなというか、まあやっぱ本人にね、そういう気がないのかなっていうところはありますし、もうやっぱあっちで暮らしていこうっていうところになっているのかなっていうふうに思いますし、まああとはね、60になったらメジャーの年金とかも出ますので、まあまあそういった意味でも、拠点は向こうにってとこではあるんで、なかなかね、こっちにがっつりと滞在して、まあ、入閣っていうのは難しいのかなというところはありますよね。まあまあ、ただ、監督はあれでも、こう1年くらいね、打撃コーチとかで入ってくれればなっていうところではありますし、まあ、安倍さんとか高橋さんとか、いろいろね、こう、つながりのある後輩が監督になっているっていうね、状況もありますんで、まあ、いつかね、そういった形ができればなっていうところではあるんですけど、まあ、なかなかこの辺はね、難しいのかなというところもございますが、はい、というわけで今日は以上です。よければチャンネル登録、コメント、高評価などいただければ嬉しいです。野球人でございました。せーのゲームセット、ありがとうございました。